この日の私、なんだか学校へ足が向きませんでした。彼女は女子大生のゆうひさん。下北沢でちょっと寄り道です。誰この人？こんなところにカフェがあるんだ。お店の前にも侍のイラスト。中に入ってみると、そこは洒落たカフェ&ギャラリー。本格的な織部を扱うお店。しかし彼女は器のことはさっぱりわかりません。そこでお店の人に教えてもらうことに。この中とかその釉薬がこう垂れ下がって、この薄い緑から濃い深い緑へのこのグラデーションとかすごく美しいです。こう自然に垂れていくような感じですね。この表情が本当に一つとして同じものはないっていうふうに言えますよね。で、あと形ですと、この感じが面白いと思います。ちょっと持ってみてください。なんかこう、こんななんか斬新で左右非対称な形なのに、持ってみるとこうすっぽり手に収まって使いやすいんですね。なんかあったかみもありますね。そうですよね。こちらを見てみると、またこれらの器を考えたのは武将で茶人、美濃で生まれた古田織部と教えてもらいました。どんな人だったんですか？千利休ってご存知ですか？昔の歴史の教科書とかで見たことがあります。そうですよね、はい、古田織部は千利休の死後、天下一とも呼ばれた茶人なんです。で、安土桃山時代、はい、既成概念にとらわれない、新しい斬新な美意識を追求し続けた人物なんです。で、今も古田織部の死後400年経っているんですけれども、それでも今もなお、その独特の美意識や精神というのは、陶芸家だけでなくて料理人の方やクリエイターなど、ものづくりに携わる多くの人にとって憧れの存在なんです。お姉さんに出会えてよかった。器に興味が湧きました。そしてあの侍が古田織部を主人公にした人気ギャグ漫画「ひょうげもの」と知りました。ひょうげものとはひょうきんな人のこと。人気の秘密はどこにあるのかな。ひょうげもの。ゆうひさん、ここでちょっとコーヒーブレイク。話は戦国時代、信長、千利休に影響を受けた織部が天下一の茶人を目指すというもの。なんだこの茶室は。たった三畳の室内が無限の空間に感じる。利休に心酔。弟子入りをする織部でしたが、秀吉からは、茶の湯を町人がものから武人がものに改めよ。お前の作る新しい価値を持ってな。武人たるお前の色で世を染め続け、利休を超えるのだ。歪むを待つでなく、
自ら歪ませるのだ。その発想はまさに斬新。そしてオリベの鋭い観察力、猫の怒る顔をモチーフに器のデザインを描くこともありました。かような優のかけ分けがこの世にあるとは。そこに向かって膨らむ歪みが何とも豪放。私の欲しいものをミノの投稿が次々と形にしてくれます。もはや完全に利休好みを離れ、表現者と呼ぶべきものにございますれば。利休を超えたい、その思いが織部の感性を磨き上げ、天下一の茶人へと導いたのです。面白い人だったんだ。こちらでは漫画表現者とコラボした常設展を開催。店内には新進気鋭若手作家の斬新な作品が並びます。400年前の古田織部を尊敬し憧れる若者たちの作品。器ってこんなに面白くなるんだ。私この日学校に行くことを忘れてしまいました。表現者は新たなムーブメントも。東京表参道、最新情報の発信地。ここでちょっと不思議なイベントが行われました。訪れた女性の後をついていくと、出迎えてくれたのは漫画表現者の掛け軸。どうぞお茶会。はい、こちらになります。ありがとうございます。ここは裏千家の茶室。そしてやってきた人たちが手にしたのは漫画本。それは表現者。このお茶会は没後400年、古田織部を偲んで熱烈なファンが集まったもの。茶室にはなぜか王選手のサイン色紙の掛け軸がありました。一応甲子園のことで急に振られて一曲ちょっと弾かせてもらいます。お願いします。そしてアロハ姿でウクレレ。夏の甲子園のテーマ、栄冠は君に輝く。タイの野球好きという亭主の趣味のようです。このお茶会、漫画表現者とコラボした若手作家も参加。お客さんを自らの作品でもてなしていました。自由奔放、これも織部のお茶会なのかな。イエーイ。表現者の漫画を見てすごい感銘を受けたっていうか。漫画やっぱり良かったですか。はい、すごい良かったです。茶道とかそういうものに対して切り込んだ新しい漫画かなということでファンになりました。新しい感覚、はい、私すごい楽しんでますけど、この日訪れた人の関心は若手作家の作品に注がれていました。どんな人たちが作っているのかな。ゆうひさん、若手作家の工房を訪ねてみることに。まずは常滑の茅野のりふみさん。初めて見る器の工房です。ちょっと引っ越したばっかりで残念としますか。作ってる途中ですか。今、釜炊き前の、根付けをしているところで、はい、これが出来上がったものですか。はい、かわいい色もカラフルで、素敵ですね。そうですね。茅野さんは岡山出身の43歳。そのポップなドローイングは
現代の織部と言っても過言ではないとか。見せてくれた作品は高い高い高い器です。一体何に使うのでしょうか。なんと10段もある重箱でした。優しいラインを醸し出す器。これを茅野さんはろくろで作ります。ろくろ初めて見ました。丸く引いた土をつまみ角をつけ、柔らかなラインを持つ四角い箱を作ります。まあこれもだからろくろで、だけどやっぱりまだまだ形は甘くてもうちょっと歪めたいっていうのは常にあります。常にもう違うものを作りたいっていうのは、新しいものを作りたいっていうのはあるんです。織部のどこに憧れるのですか。やっぱりすごい斬新な絵付けと形、こんなどう発想してくるのかっていう形に衝撃を受けて、まあ、時代背景といえば戦国時代の明日死ぬかもしれないというサバイバルな時代にこういうのがよく出てきたなっていう。その僕も自分の作る焼き物で今そしてまあこれからっていう時代に焼き物で同じがそれ以上のインパクトを与えたいと思ってそういう憧れがあるんですよね。新しいものを生み出す原動力は、新しいものを生む原動力っていうのはやっぱり本当に、でもある程度やっぱり狙わないといけないし、時代性というかそういうのに影響を受けて作り続けたいっていうのはありますよね。なんかまあ大変ですけどね、もともとスマートにできる方じゃないと思うんで、泥にまみれながら、泥まみれでヘド吐きながらこう作るしかないなと、もがきながらやるしかないなと思ってます。寝れないとか。見た目と違って熱い人なんだ。そして多治見の山里に工房を構える作家もいました。ユニークな経歴を持つという安藤雅彦さんの工房です。こんにちは。あ、こんにちは。はじめまして、はい、よろしくお願いします。はい、どうぞ。まあ、ご覧になってください。東京の茶会でウクレレを弾いていたのが安藤さん。かわいい小さな器がありました。これは桃山時代にあるね、はい、織部焼をちょっとコンパクトにちっちゃくした豆向こう漬けっていう名前で作ってるんですが、これ200バリエーションあるんですよ。200種類以上あるので。豆向こう漬けと名付けた安藤さんの作品。桃山時代の織部を研究し、それをコンパクトに再現した器です。昔ながらの作り方、それを見せてもらうことにしました。これも練り方もね、僕は独学だから全然正しいのかわからないですけど。もともとはミュージシャンだったという安藤さん、28歳の時に作家に転身、独学で陶芸を学んできました。へえ、独学なんだ。今取り組んでいるのは2色の土を合わせて作る鳴海織部。発掘された陶片などを見てその技法を考えました。今ではあまりやる人がいない作り方と安藤さんは言います。2色の土がとても綺麗。
小さくてもその工程は同じ。その分細かく手間がかかるのです。1日に10個ほどしか作ることができません。織部のどこに憧れるのですか？まあ織部に僕は憧れはないんですけど、はい、ないんですが、僕は美濃の陶工のその底力が当時のね、古田織部を喜ばせようと思って、ありとあらゆることをやってきたと思うんですね。で、形を歪ましたりとか、本当にいろんなことをね、もう考えついた僕は美濃の陶工が当時のすごいと思って、まあ、織部イズムとかね、世間で言いますけど、僕はもう美濃イズムっていうね、うん、言葉がね好きですね。細かい仕事です ね、 ね、思わないと見るし、手間なことやってますよ本当手間なことやってますよでバカだなって言うんです。まずね、業界の方から見たらね、あんな手間のかかるね仕事ずっとやって、それを200以上作るっていうのはやっぱりそういいと思ったものをとにかくみんなにね知らしめたい。そしてもう一人訪ねました。水波の山里、ここに工房を構えるのは大江憲和さん。豪快なケロクロ、アバンギャルドな雰囲気漂う大江さん。その指から生まれるのは繊細な器たち。細かな細工が施された実用性を重んじた器。この溝はしのぎという器の表面を削り、凹凸をつけていく技から生まれます。彫刻刀で削るんだ。織部のどこに憧れるのですか？いや、影響されてないというと嘘になると思うんですけど、ただその何ですかね、影響っていうのも別に何だろう、こうそれをその見本じゃないですけど、そのままのものを作りたいとかそういうのはなくて、見ていいものはいいとして、その自分のフィルターを通してその後どうこうアウトプットするかっていうか、作品もちろん桃屋時代でかっこいいなって思う残ってる作品もあるんですけど、じゃなくてその価値観を変えたっていう意味ですごく尊敬してます。仕事のこだわりは何ですか？いや、あんまりそういうことを深く考えたことがなくて、ただただまあ続けてきたら続いてきた。今となってはそのいろいろ譲れないものっていうか、まあ、例えばこういうものを作ってほしい、それ自分が作りたくなかったら作らないし、だから人の意見はあんまり聞かない方ですね。まあ、なんか自分がかっこいいと思ったものを作るじゃないですか。でそれを1万人1人がいいねって言ってくれたら、まあ1億2000万いたら、まあ相当数1万2000人ですか、まあ1万人に1人でもいいねって言ってくれるようなものを作りたいですね。今後はどうするのですか？今後、これ素直に話しちゃって大丈夫ですか？僕はまあ半農半島とは言わないですけど、まあ生活する分だけ作って、あとはちょっと畑耕したり釣りして万能ガズとか取る生活がいいですね。いろんな人がいるんだ、面白い。戦国の乱世を笑いで駆け抜けた表現者古田織部。アバンギャルドな織部の精神に料理人も憧れます。訪れたのは創作フレンチのお店。いらっしゃいませ。よろしくお願いします。どんな料理がいただけるのかな。香ばしいこの子持ち鮎、盛り付けられるのは織部の器です。
オーナーシェフの水野さんは美濃の出身。自分の店を持った時から使い続けているのがオリベ。素材のうまみとツヤが際立つ、そんな器だといいます。じゃあどうぞ。こちら、フランスのマグレガモの胸肉のローストで、トリュフの香りです。オリベでいただく初めてのフレンチ、見た目も綺麗で美味しい。どうして使い始めたのですか？より自然に、より、料理をしてうまくなるような、焼き色だとか自然の野菜の色だとかがこの釉薬の上に乗った時に綺麗に自然の中に溶け込んでくるような、この一体感が出るんで、これもいいなと思ってそこから始めてます。本当だ、器が料理を引き立てている。自由奔放に独自の美意識を作り上げた古田オリベ。その心を受け継ぐ人が多治見にいました。こんにちは。はい、初めまして。優しそうなおじさん。佐藤和司さん、オリベの第一人者です。土を触るその指に注目です。指で細かく歪みを加えていきます。そして乾燥させた器を木で叩きます。歪みを加えているのです。器によってその叩き加減は様々。一つ一つ手で感じ、その器にあった歪みを加えます。同じものは二つとないんだ。そして色付け。もうこう手の跡は模様にするという、こういう、これも、まあ、無地だからお合いそうになるんで、ここはちょっと。ある時は感じたままに、ある時は自然に任せる。この緑のグラデーションもオリベならでは。指の跡もまた味わいの一つです。こうカニをつけるっていうのはちょっとかわいいですね。まあ、かわいいって佐藤さんは料亭などで使う器も作っています。この絵皿の模様もオリベの特徴です。これは鳥ですか？千鳥だね。千鳥、まあ、桃山の時のオリベの文様っていう中にこう千鳥とか山とか、まあ身近な題材ね、そのこうわらびとか。そうこの模様どこかで見たことがある。それは漫画ヒョウゲモノに登場していました。これは各地の名所や心打つ物々を選んで描いてみた。佐藤さんが案内してくれました。でこうこの辺のこう山の、緑なんかがこういいっていう、その織部の色と重ねたような感じがあるんだよね。結局こういうのをこうモチーフにして山の遠山の絵なんかは描かれてるんです。だから織部の文様っていうのは結構そういう意味では自由なんだよね。この美濃の自然をオリベは器に描きました。
その姿を追い求める佐藤さんが今取り組んでいるのは総織部、緑だけの世界です。総織部って言われるこういうなんていうかな、その、うん、あの青一色のにちょっと今日入れ込んで、あんまり、まあ、絵はたくさんあるんだけど、こう織部の色かな、シンプルイズベストっていうようなとこもあって、今まではこういうふうになかなか仕事がしてあるなっていうような感じの方が多かったんだけど、こうやっていく中で変わっていくっていう。でも真山今織部がちょっと人気になってるんだから、もうそれにあやかってちょっとやろうかなっていう横島な心なんだ佐藤さんは表現者、楽しい自由な人なんだ。表現者、それはひょうきんな人というだけでなく、高い想像力と自由な心を持った人だということを夕日さんは学びました。土がひんやりとして気持ちいい。力をスーッと抜く。よしよしでしょ、よい意外とセンスあるかもよ、うん、これはベストではないでしょうか、うん、いい。普通はもうなんか引くだけでいっぱいいっぱいで熱くなっちゃうんだけどね。嬉しい。私が初めて作った器、この歪みが織部かな。ここら辺ね、うん、台所破れがさ、そう昔ここら辺は、まあ、飲み屋さんが結構多いとこだったんで。佐藤さんが案内してくれたのは駅前にある路地裏、懐かしい雰囲気を感じるところです。いらっしゃい、おお、おかえり。忙しいやね。手伝いに来ただけか。そうそう最近借り出されてるね。こんにちは。佐藤さん行きつけのお店。カウンターには食材の山。ここは地元美濃の作家の器を使うお店。旬の素材を使った料理が大皿に豪快に盛られていきます。料理と美濃焼の器、これが人気の繁盛店です。はい、お待たせしました。はい、ありがとう、美味しそう。うわ、じゃがいも丸々ですね。丸々だね。どこに盛ろうかおかみさんが出してくれたのはじゃがいもの煮物。器は使ってこそ味が出ると佐藤さんは言います。まあ、これが自分で決めた器だったら、まあ、ベストだろうな。ここはもう若手の器を使ったり、結構もうここね、まあ、うちらのも使ってもらってるんだけど、みな焼きのでこうやって使って評価されるのがいいよね。とまあ見て料理も美味しいけど、そんなよかったねって言われるのが一番いいかも。はい、お待たせしました。何これ。料理と器が人の笑顔を生み出してくれる。思い出しました。昔病気で食欲のなかったおばあちゃんが私の盛り付けた料理を食べて元気になってくれたことを。私は器が人を幸せにしてくれることを知りました。今年の秋に開催された国際陶磁器フェスティバル美濃2014。美濃で生まれた武将茶人古田織部、その精神織部イズムは連綿と美濃に引き継がれています。
日本を代表する陶器の産地美濃で開かれる3年に一度のトリエンナーレ。陶磁器の産業と文化に寄与するさまざまな事業が展開される世界最大級の陶磁器の祭典です。美濃を舞台に全国そして世界へ広がる一大プロジェクトです。そして多治見にあるこの美術館では古田織部没後400年にあたり史上初という規模の展覧会、国宝重要文化財など160点余りを一堂に集めた大織部展を開催しました。漫画の中に登場した器も展示されていました。そして普段は目にできない織部ゆかりの茶室円南も再現されています。ゆうひさん、今回の展示会を企画した榎本館長に案内してもらいました。歪んだ茶碗にポップな模様、とても400年前のデザインとは思えない。当時は見たこともない斬新な器、これが人々を驚かせました。その中でゆうひさん、気になる器を見つけました。あれ、この器は伊賀焼なんだ。ゆうひさんが気になったのは産地です。こちらは唐津、そして美濃焼の横に並ぶのはよく似た形をした萩焼の器です。なぜこれらが一緒に展示されているのでしょうか。当時の織部は天下一の茶の湯の名人になるわけですね。大名たちが、あちらの大名もこちらの大名もみんな織部の弟子になりまして、先生がこういうものがいいよというふうに注文をするものを自分の領地の作った窯にそれを作らせるようになるんですね。織部の師匠の利休は長次郎という人を身近に置いておいて、こういうものを作れ、ああいうものを作れと茶碗作らせたんですけれども、織部という人はそうではなくて、非常に遠いところまで日本中の窯にお弟子さんが大名でいたり、ご自分から注文で作らせたりという、そういうことを一生懸命やった人なんですね。ある面では利休というご自分の師匠よりも積極的なんですね。榎本館長がこだわった展示がありました。美濃、萩、唐津、そして朝鮮、織部の考えた器は多くの窯元に影響を与え、陶工たちはその技術を磨いたといいます。最後の段階では国が違う朝鮮にまで注文を出しているということまでやってますんで、外国にまで自分の好みの器を作らせるっていうのの、まあ、織部の積極性ですね。素晴らしいのはこの井戸茶碗がごとき歪んだ器が欲しいのだ。漫画の中で織部は朝鮮に渡り、陶工たちに笑われようとも自分の欲しい器を求めるのです。この感覚をあらゆるものに味わわせたい。この器にて世を招福の天地へと変えるのだ。歪み茶碗というものを最初に使い始めたのは織部の師匠である利休なんですね。利休がやはり新しいものを、今までにない茶を作ろうじゃないかと弟子に呼びかけてます。中でも自分には真似のできない新しさのあるのは織部だと、当時の文献でも利休自身が
次の時代でも新しいものを作ることができるのは織部だろうと生きてるわけですから。行動力にあふれた人だったんだ。今食器などの生産が全国のおよそ半分を占める美濃。日本有数の陶器の産地、その礎を築いたのは武将茶人古田織部です。織部に応えようと陶工たちは技を磨きました。その陶工たちが土と戦った証が残っていました。この登り窯は安土桃山時代に作られたもの。今までにない器を作ろうとした陶工たちの精神、息吹を感じることができます。織部の精神を雄飛さんは学びました。私の中で新しい世界が広がりました。土と炎が作り出す器の世界。織部イズム、次の400年はどんな世界を見せてくれるのでしょうか。